やばい。ダメだねこりゃ。よいしょ。これで OK？ 上げてみようか。よいしょ。トップラン入ります。ほっほっほ。これがうまく潰せるかな。よいしょ。でも今安定してきたよ。いいね。うまい。上に参ります。はい。はい。サミーや。
降りれないね。ああ。ゲゲゲ、風がないじゃんよ。うわー、ガンちゃんなんでさっき飛ばないのよ難しい風を選んで飛ぼうとしてるそれなんかお先にどうぞってな。うまいけど、あそこで出てっちゃうの？あ、でもいいかもしれない。信頼性なくなってきたね、風に。スピードないし。怖いね、あれ。あれ、どうなの？全然なんか。なんちゃんどうぞ。レディーファーストだって。いや、大丈夫。大丈夫。そんなね、いや、飛ぶのしないよ。もうランサームの骨までしゃぶろうとしてるから。なんかね、狙ってるね。あらやっぱり陽子ちゃんだね。おらすげえや。なんで第3テッドまで行っちゃいそうじゃん。あのコートだったらね。すごいよ。おお。広いんだよ。